はい、つもかげ様です。まあ、本日はですね、疲労の方から、お伝えしたいと思います。で、相場の方ですね、今日、シリアのですね発言もあったことからですね、窓開けで円安の方向でスタートしました。でその後ですね、いつも通り窓埋めに、入ったんですが、窓埋めだけで終わらずにですね引き続き下げてきていますので、方向としては一旦下げかなと。で、スイスフランの方もですね 111.5 のですね逆差し値に、刺さってしまいましたので、一旦そこでまあ利益確定して、次の動きに備えているところです。で今ですね全部買いポジションですね、他のポンド円も成り行きで決済して、まあ、剥離決済になってしまって、まあ、推薦だけは結構な利益取れましたけども、残念ではありましたが、逆にですねポンド円、週足のですね1シグマで頭、抑えられていますので、そこでですね、売りを仕掛けているところであります。今のところ下がってきてですね、今見ると6時間足のこれは10円目ですねで下、抑えられていますので、そこを割れればですね、さらに下落が加速するのではないかと思います。まあ、ただ、全体の流れとしてはですね今若干上値が重たい、まあ、いわゆる、ポンド円なんかもですね週足で見てもだいぶ上げてきていますから、ここで一旦まあ利確の動きが起きてもおかしくないかなと。まあ、その場合、ミドルライン151円ぐらいをですね、目処にですね、まあ、途中ですね 151.8 ぐらいで、まあ、利益確定しつつですね狙っていければ非常にいいなというふうに思っています。まあ、むしろズドンと落ちてくれてですね、140円台をつけるような動きになればですね、非常にありがたいですが、まあ、あんまり高望みはしすぎずにですね、着実に、売りで、取っていきたいというふうに思っています。今株価の方を見てみますと、時間外終値が56円に対して今プラス78円ですから、時間が上がってきてはいますけども、ビットコインの方もですね90万7千円をつけてですね、そこからストンと落ちてきて今87万円台まで来ていますから、ちょっとですね一旦下がってくる、まあ、ダウなんかもですね今のところは結構上がっていますけども、落ち着けばですね利確でまた売られてくる可能性がありますので、株さえ下がってくれれば円高の流れはさらに加速するかと思いますので、そこに期待しつつ、まあ、まずはですね一旦ポンドにだいぶ上がったので、そこの戻しの売りを狙いたいというふうに思っています。ということで、今回話を終えていきたいと思います。どうもありがとうございました。今回も動画見ていただき誠にありがとうございました。ぜひですね皆さんの感想要望をですねコメント書いていただければ嬉しいです。そして合わせて高評価と、そしてチャンネル登録、このですね3つぜひお願いいたします。それではこれからですねどんどん面白い動画出していきたいと思っていますので、ぜひよろしくお願いいたします。